メデューサ復活の手始め、人間どもを血祭りにあげてやろうぞ。新光神話パルテナの鏡、冥府軍に対するは天界の女神パルテナと飛べない天使ピット。5分間だけの空中飛行を可能にする飛翔の奇跡を授かり、天使ピットが空と大地を舞台に縦横無尽。戦いの舞台はスピード感あふれる空中戦、アクションを駆使する地上戦、そして最後には強大なボスとの攻防が待ち受ける。操作の基本は3つ。スライドパッドで移動、タッチスクリーンで狙い、 L ボタンで攻撃。地上戦ではスライドパッドを素早く入力してダッシュしたり、ダッシュと攻撃を組み合わせることでより強力な攻撃が可能。神の力を宿した武器神器、特徴の異なる9種類のタイプが存在。バランス重視の激剣、遠距離で狙い撃つ素性、随一の機動性射装、光の矢で悪を射る神球、超誘導の波動弾波章、重い一振りで一網打尽巨刀、広範囲で敵を一掃爆刀、両肩に浮かぶツイン砲衛星、荒ぶる拳で打ち砕く剛腕。神器は戦いの中で手に入れたり、敵を倒すと手に入るハートと交換して入手。さらにステージの難易度を上げて挑戦することでより強い神器を出現させることが可能。同じ神器でもその性能は異なる。そして神器と神器を掛け合わせることでその性能の一部を引き継いだより強い神器を作り出すことも。さまざまな種類の中から自分に合った神器を見つけ出す。ピットをサポートする特殊能力奇跡、さまざまな特殊能力でピットの戦いをサポート。出撃前に奇跡を自由に組み合わせてカスタマイズが可能。またこだわりの奇跡をセットしてあとはお任せすることも。思い思いの武器を持ち寄って対戦、3人でチームを組んで対戦する天使の降臨。チーム力がなくなると天使が登場。奇跡やアイテムを駆使して先に天使を倒したチームが勝利。そして最大6人で対戦できるバトルロイヤルも。ローカル通信はもちろん、インターネットを通じて世界中の人たちと対戦も可能。さらにすれ違い通信に対応、手持ちの神器を種にしてすれ違った相手と交換。手に入れた種を神器に戻したり、種同士を掛け合わせて神器を作り出すことが可能。専用の AR カードを読み込めばキャラクターが出現。カードの組み合わせによってさまざまなバトルが展開。さあピット、冥府軍の魔の手から民を救うのです。はい、パルテナ様。かかってこいピット、その翼を噛み砕き天とのつながりを断ち切ってやる。女神パルテナの使いだな。待ちくたびれて寝ちゃうとこでしたよ。なんだ、天使か。来いよ女神の憤怒。戦う天使が縦横無尽、空と大地のシューティング。任天堂 3DS 新光神話パルテナの鏡。任天堂 3DS 専用スタンドと専用 AR カード6枚が付いています。